深夜の学校で、誰もいないはずの教室から天子の声が聞こえた。俺は高校の用務員で、夜の見回り中だった。職員室に戻る途中、3年2組の教室だけ電気がついていた。廊下に立つと、中から担任の声で名前が順に呼ばれる。最後に呼ばれたのは、数年前に事故死した生徒だった。次の瞬間、俺の名前が呼ばれ、教室の扉が内側から叩かれた。翌朝、その教室の出席簿に俺の名前が追加されていた。俺は今も天子を待っている。あなたの名前はもう呼ばれていませんか？